広告費も高騰して同じように高い広告費かけて、少ない受注だったり、あるいは見積もりやっただけで、やり取りしただけで取引にならない。そういうことになります。じゃあ、常連の取引先からの売り上げが減ってくる、営業は難しい、ネット広告も割に合わない。どうしたらいいのとなる会社も多いと思います。まさに今この動画をご覧になっていただいている方、そういった方多いんじゃないでしょうか。そういう産業メンテナンスの会社、設備メンテナンスの会社の方は、ぜひ私たちにお任せいただければ